期か不景気か言ってられませんもんね。じゃあ日曜まで一つよろしくお願いします。ただいま。シャツ出てるよ。出してんだよ。出してんのぞみ、さっきの見積もりできた？ちょっと待って。ただいま。おかえり。あ、今日一、洗濯も入れといて。うん。ずっと一人暮らしがしたかった。だってここには。九一、パソコン固まっちゃった。早く。九一、まだ私のシャンプー使ったでしょ。使ってねえ。そんな格好で家の中歩くなよ。家の中がいいんじゃん。九一、お姉ちゃん酔ってない。分かった、早く行こう。早く。はい、立って。あんべ。九一、ゴキブリ出た。あんたの出番だ。あ、京一、何見てんの？ん？あ！感じたいの？あ？これ AV じゃない？あ、京一怪しい。お姉ちゃん、お姉ちゃん、京一がね、AV 見てるよ。なんで消すんだよ。いやーよ。一人暮らしがしたかった。だってここには、プライバシーというものが全くない。京一、今日休みか？うん。うん。出かけるのか？うん。僕も父のようになるんだろうか。存在感のまるでない男に。ねえ、巨人どう？悪い人ではないんだが、それはなんとなく嫌で。あ、飲むか？うん。僕はもっと自分を持った人になりたかった。そして、今日これ忘れてる。お隣すぐ挨拶行くのよ。分かってるよ。ちょっと今度泊まりに行くからさ。いいよ、こらって。今日一、寂しいぞ。嘘つけ。じゃあね。こっちは頼むよ。はい。行ってきます。しっかりやんなよ。バイバイ。バイバイ。でもしなさいよ、着いたら。ついに僕は家を出た。念願の一人暮らしだ。だがここにも。はい、おかえり。あ、どうも。出てこなくていいですよ、いちいち。何言ってんだ、水臭いな。水臭くていいんです、他人なんだから。何言ってんだか、この子は。え、僕はね、頼まれてるんだから、君のお母さんに。一人暮らしだから、いろいろ面倒見てやってくださいって。それはですね、社交辞令っていうか。それにさ、一人でずっと部屋にいるとね、寂しいんだよね、こう、煮詰まっちゃうしね。僕で解消しなくてもいいんじゃないですか。ああ、そうだ、あの、ちょっと待って、預かってるものあるの。隣の市ヶ谷さん、自称小説家だが、どうやら作品は全く読んでていないらしい。まだ開けてないからね。当たり前ですよ。よし、開けごま。うわぁ、助かるな。誰が助かるんですか。キムチね、これこれ。トマトときゅうりもあるよ、ほらね。うん。いつからいたんすか。この人は大杉さん。職業も何もかも謎な人だ。分かっているのはいつもいることと喋らないこと。よかったらどうぞ。疲れる人だよ。何なんですか、何やってる人なんですか。いや、知らない。どうしようかな。俺ね、俺はやっぱこれとこれかな。あ、かなって。どうもありがとうございます。好きなんだよ、君のお母さんが作るキムチ。作ったの親父ですけどね。あ、そう。じゃあ、ありがとう。念願の一人暮らしなのに、ここにもプライバシーはなかった。京一くん、私
ちょっと彼女は静江さん。駅前の静かなバーを一人で任されている。彼女を見ていると実家の姉を思い出す。今見ればわかりますよ。あー酔ってない。酔ってますよ。もうなんで俺はそんな構うんですか。だってお母さんに頼まれたんだもん。京一はまだまだ子供なのでいろいろ教えてやってくださいって。あ、教えてあげようか。いろいろ意味が違うと思います。寝る。ちょっともう。これじゃ前と全然変わらない。いや、もっとひどいかもしれない。バイバイ。おやすみなさい。おいしいね。君のお父さんのキムチ。だが、これも運命の出会いの布石だったんだ。彼女の名前は今村恵子さん。建築学科のアイドルでコンパの帰り道が一緒だったことから一回だけデートした。付き合い始めたばかりなのでまだ恵子とは呼べない感じだけど。ごめんね、ちょっと学生会に言われちゃって。ごめん。ううん、謝るのはこっちだから。え、なんで。京一くん、ごめんね。やっぱ付き合えない。どうしたの。京一くんってさ、かっこいいんだけどさ、顔とかすごい好きなんだけど、一緒にいると自慢だし。あ、いやそんな。でも中身がつまんない。全然いけてない。ごめんね。じゃあね。ほんとごめんね。あれ、ちょっとおい、お前なんか反論しろよ。こいつは中野隆史。女にあそこまで言われてさ。同級生だが三浪しているので年上。まあ彼女がだから常に偉そうだ。逃がした魚はでけえぞ。そう、これも布石だったんだ。彼女に振られたのも。倉庫の夜景のバイトを始めたのもそうだ。中身がつまんねえか。最悪ですよね。ああ最悪だ。慰めの言葉もね。立ち直れないよな。でどうなんだ、やったのか。いえ。なんでやんないで振られたのか。はい。ああまあな、やっちまってすぐ振られるのも。そりゃそれでな。そうなんですか。最後にこの人は倉本さん。本人曰く元過激派でかなり暴れていた過去があり、天涯孤独の身の上らしい。はい、鈴木君巡回。はい。1回と2回。はい。ついでに3回4回も頼むな。いや、それ全部じゃないですか。だって嫌いなんだよ仕事。あ、理由なってないし。あ、わかったわかった、コーヒー入れといてやる、うん、はぁ。じゃあ酒の方がいいのか。ダメです、行ってきます。確かにつまんねえわ。そう、夜部屋を開けてこのバイトを始めたのも布石だったんだ。よし、OK。あ、すいません。すいません、キャッシュかなんですか。売り切れですね。
ブルックリンハイツ、あれいいんだよな。失礼します。お出かけですか。どうも。レレレのレーっとあれどうしたの、元気ないね。あ、元気ない、ないない、どうしたのね、なんか悩みでもあるの、ん、教えて。何、どうした。教えません、水臭いんです、他人なんですから。てか水臭いってどういう意味だ。何、いや、何でもないです。あー、言っちゃうのね、寂しいね。トークしようよ、トーク。結構です。大体何やってんですか。書かないんですか、書けないんですか。大体どうやって生活が成り立ってるんですか。あ、ごめんなさい。え、いいんだね。話そうか。長いよ。いや、いいです。学校行くんで。あ、京一くんだ。おはようございます。おはよう。すごかったね、ゆうべは。すごかった。ちょっとその中途半端な発言して、ね、ちょっと聞かせて。行ってきます。皆さんも建築学を学び建築家を目指すわけですから、ここのところよく覚えていてくださいね。
その一方で双方と言われる、自宅と仕事場が一体化した家が増えているのも事実です。違うって。じゃあね、帰るね。あ、バイバイ。え、どこ行くの？デートだ。ちょ、デートだ。バイバイ。バイバイ。キョウイチ、ここ定時の巡回行ってきます。もう一郎しろ。またあのいい匂い。なあ、どう思う？部屋にたどり着いてる例じゃないの？自殺したとかさ、お前の部屋で。いや、でもさ、匂いなんてないだろ、例には。そっか。でもさ、いい女だったんだろ？寝てたんだろ？なんでその時やっちゃないわけ？とりあえずやっとけばいいのに。話はそっからだろ。もういい。お前に相談するんじゃなかったよ。なるほど。そうなあ、そいつは過激派かもしんねえな。は？いや、なんでですか？お前の部屋からの射程距離内に政府要人とか住んでねえか？いや、それはわかんないですけど、でも過激派って感じでもないですけどね。何者かがアジトに侵入したかどうか、それ見破る方法を教えてやろうか。はい。現状保存の写真を撮ったんだ。これで全てが明らかになる。比べるまでもなし、かなりずさんな性格だな、犯人は。次は待ち伏せだな。え？気をつけろ。はい。何やってんだ俺は。あのさ、ベッドの下の人、こそこそ隠れてないで出といでよ。どうも。嫌だな。好きじゃないそういうの。え？自分の部屋でしょ、何こそこそ隠れてるわけ？男のくせになんで堂々と待ってないわけ？私がいきなり裸になってたりしたらどうすんの？いや、どうするって。あ、すいません。何がすいませんなのよ。いや、あの、なんで君が謝るの？悪いのは私でしょ。はい。じゃあなんで謝るのよ。
すいません。君被害者でしょ。どっちかっていうとさ、不法侵入してるわけだからさ、私は。はい。でしょ。はい。だったら謝っちゃダメじゃん。確かに。でしょ。被害者は被害者らしくしないと。一度でも謝っちゃダメだよ。被害者である権利をなくしてしまう可能性もあるからね。わかる？ええ、わかります。どうもすいませんでした。まあいいけど。君名前は？あ、京一です。鈴木京一。京一か。キョンって呼んでいい？え？嫌ですよそんな。なんですか？可愛いじゃんキョン。嫌です。じゃあキョンキョンにするよ。いや、なんでキョンキョンなんです。キョンキョンは女だし。キョンキョンにした。じゃあキョンでいいです。いや、じゃなくて嫌です。とりあえず今日は帰んね。そのいい女は分かんねえよ。鈴木君はどう？何しに来てるわけ？お前の部屋に。鈴木君どう思う？だから分かんねえよ。分かんねえから聞いてんだろ。そういうことじゃないと思います。その女の特徴は？特徴ですか、うん、髪型はキャメロン・ディアスって感じで、でなんかモデルさんみたいにスラッとしてるんですよね。あ、顔はめちゃめちゃ可愛いです。なんかなんていうか、あのコケティッシュっていうか、あの素朴の中にも華やかさがあるというか、優しさと明るさを感じるんですよね。なんだそれ。なんでしょう。まあいいや。いずれにしてもゲイラ戦を封じられたんなら、あとは成功法だ。と言いますと？いらっしゃい。ああ、いらっしゃい。いや、何でも。あのもしよろしかったら、あなたが誰なのか、あとなんでここにいるのか教えてもらえないですか？言わなかったっけ？まだ。本当？いや、本当です。お願いします。そうなんだ。はい。名前はスルミ、片岡スルミってことで。ことで。え、で、あのなんでここに？ああ、見張り。見張り？うん。え、何の？
何してんの今日。え？何なんですか一体。ああ、男見張ってんの。男？うん。分かった。いやいや全然分かんないっすよ。話は簡単。私には好きな人がいた。ずっと好きだった。結婚する約束もしてた。信じてた。でも裏切られた。違う人と結婚するらしい。ひどいな。でしょう。ひどいよね。しかもさ、その女、新しい女、もうブスで頭悪いし、服の趣味は悪いし、もう最悪らしいのよ。へえ。そういうこと。で、今日は出かけないの？え？あ、やべ。あ、じゃあ、僕出るんで。あ、さきょん。はい。鍵。え？窓から入るのも結構大変なんだよね。もうバレたわけだし、ね。ああ、はい。はい。ありがとう。じゃあね。ああ、窓壊れてるからね、直しといた方がいいよ。ああ、わかりました。じゃあ行ってきます。僕キョンじゃないんで。じゃあ、あとですね、くれぐれも静かに、ここの住民みんな変なんで、詮索大好きなんでお願いします。わかった。よろしくです。行ってらっしゃい。行ってきます。何をやってんだろう僕は。でもあんな綺麗な人に見送られるのは悪くなかった。いや、かなり悪くなかった。キョンは嫌だけど、それにしてもひどいというか、もったいないことをする男も世の中にいるもんだなと思った。そして僕と彼女の奇妙なすれ違いの同居生活が始まった。冷蔵庫の中のものを好きに食べてください。あと僕も見張ってみましたが、特に異常なしでした。あ、やった、冷や中だ。おかえりきょん。冷蔵庫の中ありがとう。でも私タコとイカは嫌いだから、海鮮中華はいらない。それからパンツの趣味悪すぎ。え？あーやーべ。冷蔵庫の中に追加あるんでどうぞ。見張りの方はどうですか？
キョンへ。とびっきり美味しい明太子を注文しておいてあげたから。ちなみに私は明太子スパが大好きだから。優しいじゃん。はい、赤い瓶です。あ、すいません。はい、じゃあハンコ。料金もお願いします。え、3150円です。着払い？しかも午前指定だよ。うん、うまいじゃん。あいつか。マジで美味しいですね、この明太子。ありがとうございました。向かいの男、確認いたしました。女性は確認できませんでした。一人だった模様です。報告以上。今度何頼もうかな。バイトの給料が入るので手料理などご馳走したいと思います。パエリアと生春巻きを作って待ってます。京一君、おはよう。おはようございます。ね、たまにはさ、うちの店飲みに来て。サービスするし。あ、いや結構です。失礼します。あの、何？女の人ってやっぱり。やっぱり？何？何でもないです。行ってきます。ストーカーの片棒担いでんじゃねえの、お前。そういうんじゃないんだよな。だってそうじゃ。分かんないかな、お前には彼女の気持ち。分かんねえ。見合っててどうこうってことじゃないんだよ。でもつい来てしまう。その結婚相手を見てみたい。でも怖いんだ。見たいような見たくないようなさ。大丈夫ですよね。やっぱストーカーじゃん。最悪だな、そういう女。だから何怒ってんだよ。自分から相談しといて。いつでも相談に来るように。うるせえな、お前なんか誰が相談するかよ。ん？あ、まあそういう考え方もあるな。頑張ってください、自力で。あ、いや、ラーメンでも食いくか。あー、ごめん、俺さ、今日生春巻きなんだよな。は？生春巻き。じゃあね、バイバイ。おい、ねえ、どうしちゃったの？今村があんな振り方するからノイローゼになっちまったのか。え？もう言ってることわけわかんねえ。もう生春巻きだって。生春巻き？きゅうり、ニラ、万能ネギ。
はなんでそこのとこからしちゃいけないんですか。ちょっとだってバイトで給料見てしてきよ。なんで知ってんすか。そんなことダメじゃない。京一くん来てくれたのね。ありがとう。サービスする。いや、いらないです。ちょっと僕帰るんで。相談あるんでしょ。話したいことあるんでしょ。とことん話そうじゃないの。まずはシャンパン開けよう。いや、あ、いいですね。飲みましょう、飲みましょう。開けないでいいですよ。飲みませんか。こんばんは。なにこれ。飲んで飲んで。あー、うまい。これやだ、うん、やだ。もう一杯行こう。ん、え、もう一杯開けよう。開けなくていいですよ。どんどん開けちゃって、開けちゃって。開けよう。何ですか。乾杯。あ、喋った。おめでとう。やっほー。あ、すいません、すいません。当たり前ですよ。今日この生春ほんと美味しい。いや、だから一足聞いてますか。何よ。僕が言いたいのはですね、うん、あのね、親父を見てるとなんか自分もね、そういう風になっちゃうんじゃないかなっていうと思ってるんですよ。なんだ、もうやだな、ほんと。なんかさ、キョンって幸せだよね。俺はだからキョンじゃないから。幸せだよキョンは。なんで、すりみさんは幸せなんですか。私どうかな。でも楽しそうだよね、キョンの家族。会ってみたいな。え、私親いないし、二人とも兄弟もいないし。亡くなっちゃったんですか。うん、私が6年生の時ね、事故で。そっからおばさんの家で育ったんだけどさ。あー、ビールない。結構意地悪で、私やっぱりずっと迷惑かけちゃいけないなって、無理してさ、ずっといい子でいて、自分殺して。でもそのおばさんぶん殴って16の時に家で、そっから先はひどかった、ひどかった。とても人には言えない。プライバシーなんてさ、欲しい欲しいって思ってるくらいがちょうどいいんじゃない。そうですかね。ずっと一人は寂しいよ。寂しい。あの、うん、僕じゃその、こんなに飲むつもりかよ。キョン。え？海が見たい。え？行く。もう絶対行く。どうしても行く。いやいや、行くってどうやって。
何やってんすか。ダメですよ。借りるだけだもん、いいでしょう。よくないからダメ。話してよ。ダメですよ、人のもんでしょ。ちょっと待ってよ、待ちなさいってば。待ちなさい、早く。なんで？いいから早く。なんだよ。いや、行け。気持ちいい。遅いよ今日。気持ちいいよ。海だ。どうだった。今日も花火したい。え？何言ってんすか、そんなもんありませんよ。したい、ね、絶対したい。あ、買ってきて。いや、だってずっと戻んないってコンビニなんかなかったじゃないですか。したいな、花火。海でしたことないんだ。わかりましたよ。本当？すいません、花火ください。買ってきた？はい。ねえ、ドラゴンは？線香花火。え？線香花火。いや、ちょっと待って、なんで俺しこのしもやったの？え？そんなことない。いやいや、ちょっと一緒にやろうよ。やめてよ。いや、一緒にやると楽しいから。じゃあね。
冗談じゃない、何なんだよ一体。昨日の話信じた？全部嘘だよ。嘘かよ。で何ですか？また来たらどうすんの？どうもこうもないっすよ。俺は頭きてんですから。で追い返します。できっかね。できますよ、当たり前じゃないですか。人をバカにするにも程がありますよ。嘘ね。俺は嘘が嫌いなんです。巡回行ってきます、でどうなったんだよ。町並みの特徴は、もういいって言ってんだろ。その話は何一人でポリポリ怒ってんの。うるせえんだ。これ教育に教えてうるせえんだよ。少し黙ってろよ。俺授業受けてんだよ。余計なこと言ってねえで、ちゃんと集中しろ。ありがとう。え？続けますね。パリ3区4区にある帰り。どうした？なんか辛いことでもあった？別に。そうなんだ。あ、なんか怒ってる？怒ってんだ。今日怒ると可愛いかも。ツンツン豚。やめてくださいよ。一体何なんですか？何なんでしょう。女見ちゃった。まいだね。やっぱいたんだね。あのさ、彼はね。聞きたくないです。どうせ嘘なんでしょ。俺をからかってそんなに面白いですか？どうなんですか？面白いよ。キョンからかうのすごい面白い。勘弁してくださいよ。しない。困った顔。チェ、つまんないの。帰る。
それっきり彼女は来なくなってしまった。そうだな。なんでですか。人が嘘を言う場合な、はい、その語られる嘘の中には当人が意識してようがいまいが必ず一片の真実が隠れている。え、そういうものなんだな。そんな、なんで早く教えてくれなかったんですか。何と言ったの。どれが本当でどれが嘘なんですか。もう分かるわけないだろ。分かった分かった。じゃあ慰めにニッケーコーヒーでも入れてやろうか。彼女は来なかった。私はパリにもよく行くんですけれども、それと同じぐらいローマにもよく行きます。彼女は来なかった。もう来ることはないのだろう。彼女のための手紙も食料ももう準備しても仕方ない。もうやめた。どうも。どうも。なんか悩みでもあるのかな。ん？何でもないです。いいです、他人なんで。冷蔵庫の中空っぽなんだけど、どういうことキョン。いや、どういうことって当たり前じゃないですか。なんで。なんでって。冷やし中華が食べたい。ありませんよそんなもの。買ってきて。嫌ですよ。お願い。嫌です。お願い。嫌です。楽しみにしてたのにな、キョンと一緒に食べるの。キョン。嫌です、絶対に嫌だ。嫌です。
嫌です。嫌。なんで俺はこんなことしなきゃいけねえんだ。何やってんだ俺。まあいっか。